はい、こんにちは、アキラです。それではお待たせしました。メギウスの実装前性能評価、自前習得スキル値と育成テンプレ仮について話をしていこうと思います。今回はね、かなりすごいことになっています。自前習得スキル値とは、能力解放で習得できるスキルをコスト化させた合計値で、スキルコスト0で装備可能な性能高さによってユニットの能力を評価するという考え方で、アキラのゲーム部屋独自の評価方法となっています。これだけでキャラの性能が決まるというわけではないけれども、数字化することで客観的にキャラ自身が持つ力を示す指標になるかと思います。で、育成テンプレ仮っていうのは、現時点でひとまず適性がありそうなスキルについて一覧にしたものとなっていますので、よろしければ最後まで見てください。インフィニットノバ。ではまず自前習得スキル値について見ていきます。既存スキルがこうなってまして、でこれにスキルコストを当てるとこうなります。で、今回のアップデートでいくつかスキルコストの修正が予定されてますけれども、今回はとりあえず今まで既存のスキルコストで計算をしていきます。で、これらを合計しますと334。これね、実はすごいことで、既存スキルの数自体はなんと23しかありません。めっちゃ少ないんですよ。で、まあその分固有スキルがですね、多くなってはいるんだけれども、既存で23種ってのはかなり少ない上、それで合計が330を超えています。で、極端に高いところで言いますと、やっぱ魔獣シールドですよね。これまあ竜と以来の実装なんで、かなり久しぶりなんですけれども、6タイプからの被ダメージを 20% カットしてくれますんで、タイプシールドの2倍の6倍分となってます。だからまあコストがね、すごく高くなってるんですけども、で、あとレアモノで言うと極意一点新人ですね。こちらは牽制ベイランド以来の実装なんですけども、一点新人の効果をまず 1.5 倍にしてくれるんで、その時点で物理ダメージがプラス 45% で、ダメージ上限プラスが1万5000となります。で、さらにクリティカル時には確率発動でダメージプラス 50% で突1万5000追加になるんで、まあ、かなり確率としては結構限られてはいるんだけれども、強力な性能となっています。で、あとレアモノで言うとカウンターブースト2ですね。こちらはペルソナコラボのバイオレット以来の登場です。なので、まあ、23種ってね、かなり少なくはあるんだけれども、特にこれまで1体しか持ってなかったようなレアモノを多く持っているのが特徴です。続いて固有スキルについて、こちらも一覧で表示していきます。まずカリスマとアニマについては、いずれもこれまでのルール通り0で扱っていきます。まあ、かなり強力ではあるんですけどね。で、カリスマは個性1と合わせてグラフルと同様に属性パに強い突追加性能となっています。で、参考は弱点シールドと特攻シールドおよび即死無効化を既存スキルからそれぞれ代入して合計しました。で、洞察も同じく既存スキルのカウンターブーストに倍率をかけて 13.7、突2万追加なので 1.5×20 で30になるんだけれども、カウンター限定なので半減強化をしまして15で、火ダメゼロ化は新キロと同効果なんだけども、こちらもカウンター限定なので半減評価をしまして 2.5、 合計して 31.2 としました。で、続いてオーバードライブは超必殺クリティカルと突1万をそれぞれ評価して合計して 13.5。 ナイトゾーン2は既存スキルのナイトゾーンの効果を 1.5 倍したものなので、スキルコスト15に 1.5 をかけて 22.5、 突2000のスキルコスト3を足して 25.5。剣ギガブーストは剣配ブーストに突3000のスキルコスト 4.5 を追加して 13.5 で、特攻限界突破は突2000のみで評価しましてスキルコスト3で、特攻派生時限定ではあるんだけども、特攻って事前にスレイヤー積んだりとかで準備できてしまうんで、これはまあ常時発動としてそのまま評価します。で、魔獣バスターは6種のバスターなので、ゴッドバスターのスキルコスト12に6をかけてスキルコスト72で、これら固有スキル9種を合計しますと 198.7 となります。既存の334と足しまして、総合計は 532.7。 これをランキングで見るとこちらになります。全体ランキングでは堂々第1位、初の500超えでぶっちぎりの第1位です。まあ、昨年の3周年実装時の au を思う、登場した時が初の400超えで、まあ、ぶっちぎりの1位だったんだけど、今回のメギウスはまあ同様に500を超えての第1位でした。まあ、やはり周年ってすごいっすね。もうほんとお祭りですね。で、その au のスコアが 427.5 で現在4位なので、今回のスキルコストインフレ率は約 125% でした。で、まあこの驚異的なスコアの要因なんですけども、まあ皆さんお気づきだと思いますけども、魔獣バスターとシールドはですね、
まあ、この2つだけで140超えてるんかな。まあ、複合系の特攻とかね、複合盾っていうのを持っているユニットっていうのは、まあスコアねすごく伸びやすくなるんだけれども、まあ、それをどちらも持ってきましたんでね、まあそれは当然といえば当然かなと。で付け加えるならば、やはり高性能なものがほとんどということなんですよね。既存23種で固有がカリスマとアニマ込みで9種っていうのは、合計数でいうとねそんなに多くはない数字です。で既存の時にも言いましたけども、既存スキルでのレアなもの、これまで1体しか持ってなかったような性能を持っているっていうのが、まあ特徴ではあるんだけど、その分極端にこれまでの性能からかけ離れたものってのはないんですよね。洞察とかオーバードライブとか突性能の数自体はすごく大きいんだけれども、いずれもカウンターブーストとか超必殺ブーストとかのまあ範囲内というか、その延長線上、そこから派生したような性能ではあるんで、ある意味評価をしやすい。シンプルにこれまでいた既存のユニットの延長線上にあるすごい強いユニットという感じです。でスキルコストとして評価はできなかったんだけども、アニマすごく便利ですよね。これ全体のマインドダウンだけでもきついのに回復量まで減らしてくるんで、これメギウス生きてる間ずっと永続ですからね。これはギルドバトルでかなり重宝しそうな気がします。なのでまあ全体の評価としましては、やはり周年実装はやばいよねと。というかまあおそらくこの500超えっていうのは au 王の400超えがそうであったように、まあ、今年度のユニットの評価での重要な基準点になりそうです。でそんなメギウスの育成テンプレ仮ですけれども、まあ、まずは光系と剣系の保管しますよね。であとはクリティカルは完全補強しましょう。まあ、極意がねクリティカル時限定ですから。でカウンターもバスターとか洞察でね強化されるんで補強しておくとして、で SCT 系が疾風とオートフェイスト以外なかったんで、まあ、ひとまず飛び込みの特技1とその他もろもろを載せておくとして、まあ現時点ではこれぐらいでもういいんじゃないかなと思います。なんとなくなんだけどね、そのカウンター系をねすごく充実させることができたら結構面白いというか、これまでねバイオレットとかバルセロぐらいでしかカウンターをこう活かせるユニットってのがいなかったんで、メギウスがその新たなカウンターのね可能性を開いてくれるようなユニットになったら面白いかなと思います。女型の巨人取っておけばよかったなって今ね思ってますと。まあひとまず実装前でありますけれども、育成の参考になりましたら幸いです。高評価を押すかどうかはお任せします。この動画自体がですね、ちょっとね、まあ、かなり解説動画って久しぶりになってると思うんですけども、まあ、今週もね、ちょっとね、忙しくてですね、動画撮れるタイミングっていうのがすごく限られています。なので、おそらく次の更新はね、ガチャ動画になりそうな気がするね。4周年なんでね、さすがにね、今回はウルトラレアの参考も合わせて、どちらも確保しておきたいなと思いますので、よろしければ次のガチャ動画も見てください。それでは次の動画でお会いしましょう。ではまた。どれだけ厳しい道だとしても、何度でも乗り越えてみせる。